6号艇兵庫松下直哉以上6名の選手です。ここまでシリーズ男性の主役です。1番の河合、今日の前半戦は6コースからしましての勝利、依然準完全形できています。シリーズリーダー、スペイントップの立ち上がり、1番の河合は1走に入ります。この手元1人は2コースに2番の金子、前半戦は4コースからダブって勝った3番土屋が3コース、トップクラスのパワーを誇る4番伊藤が4コースの差を仮を握る存在となるでしょうか。前半走っていった5番の飯山5コース、18位の立ち上がりは6番の西田6コース、21コースから1番から3番、4番5番6番です。さあ、こちらは金子を走っていますが、ここは